早くも昨夜復活。ヨウムはお役御免のようだ。ヨウム、代役どうもありがとう。コウマ関建築が落ち着いたらになるけど今度私のおごりでお茶しましょう。あ、これお土産。これってあれ。もしかしてデートの誘い？この変態集団筆頭とお茶？嫌だな。まだ誤解は解けていない。まあちょっと落ち着きなさいな。私は落ち着いています。ユユコ様が刀向けられただけで慌ててただけです。そりゃ慌てるでしょう。その人に刀向ける行動を自重しなさい。人ではありません。亡霊です。この私にも沸点っていうものがあってね。随分と低い沸点ですね。喧嘩売ってる？嫌だな、ただの冥界ジョークですよ。ユユコ様も本編の2話くらいで挨拶代わりに使ってましたよね。そんな昔のこと覚えてないわ。もういいわ。で？実際のとこあなたなんなの？視聴者様もわかってるようだし別に言わなくてよくないですか。いいからわかるように説明してちょうだい。コンパクヨウムです。前回も言いましたよね。耳が腐ってるんですか？目上の私に向かってよくもそのような。お耳がお腐り遊ばしたのでしょうか？尊敬語なのに尊敬のかけらも感じられん。ねえ、召していい？こいつ今すぐお役御免していい？ヒカリ、ちょっと落ち着きましょう。ね。ところで私について喋らなくてもいいんですか？毎日投稿をしている身としてはそろそろ尺的にきついんです。お前がそうさせてんだろうが。とりあえずその口としましょうか。はぁ、あ。困ったもんだ。いや、それ、私たちのセリフ。メイドの代役も終わり迫力楼に帰ってきたヨウム。主役とは名ばかりの昨夜の出番はもはやないに等しい。メイドの仕事も私がいればいいし。ざまあ見ろ。ところがギッチョン、そうやすやすと主役の座を降りる気はないわ。いや、なんでお前ここにいんの？マリサを捕まえた功績で外出許可をいただいたわ。捕まえたのヨウムじゃん。あんたこそなんでここにいんの？首にするよ。ナレーションも私の仕事だ。鬱陶しいストーカーどもである。よろしい、もう一度落ち着きましょうか。そうね。年長者であるユユコ様にゆかり様がまずはしっかり場を収めないとですよね。誰がババアですって？そのようなこと私は一言も口にしていません。確かに言ってはいないけども、やはりお耳がだいぶお腐り遊ばされてらっしゃるのでありんすね。さっきのはお前の頭と喋り方。これは一度病院に連れて行った方がいいかもしれません。この前健康診断行ってきたばっかだわ。正常だったんだからね。大丈夫です。介護労働には慣れてますので安心して病院に送られてください。お前を病院送りにしてやるわ。ゆゆこ様、この方がわがままばかりおっしゃられるのでちっとも話が前に進みません。と指で刺すなって教わらなかったの？私もお腹ペコペコだからさ。話後でよくない？あんたもついでに病院送りにしてあげようか？私は作りませんよ。あれ？様相が一変。こいつがこんななのって実はあんたのせいなんじゃないの？何あれ？なんかめんどくさいのがいる。いやそっちじゃなくって。私に心当たりはない。ババアが消えるまで台所に行ってよっと。ちょっと待って、またあっちの食料を盗む。あらやだ、はしたないところを。ちょうどよかったわ。あなたたちも加わりなさい。はい。久々の爆発音である。ねえ、なんでこんなことになってんの？誰か説明してちょうだい。知らないわ。説明できないならあなたに用はないわ。どうぞ即刻口ってちょうだい。もう残機ないのにそう簡単に口ってたまるかってんだ。くそー。最近ボコられてなかったから油断したわ。ふん。とっさにセリフをコントロールできないようじゃメイドとしてやっていけないわ。お前も言うほどコントロールできてないだろ。ゆかり様。これ人数が増えただけで前回前々回と構図変わりません。さてはお話し進める気がないのですね。いい加減にしてください。全部私のセリフ。あなたはこちらから質問するまで黙ってなさい。いいえ。すでにだんまりな方がいらっしゃるのでそうもいきません。さっきまで隣で座ってたじゃん。あれ、霊夢は大丈夫なの？コウマ館でご飯は食べれてるからな。ユユコをしっかりしなさい。あなたがぶっ倒れてたらさらに話進まないでしょうが。別にそんなことはありません。やさましいわ。どちらかというとゆかり様が終始お怒りなのがいけないんだと思います。誰のせいでお怒りだと思ってんの？消し足上がってお倒れになられましても私には解釈することくらいしかできませんよ。私がお前を解釈してやるからその刀よこせ。ヨウム。はい。あんたじゃないわ。いつものヨウム。こいつあなたの何かしらよね。今すぐ何とかしなさい。私コンパクヨウム。奇遇ですね。私もコンパクヨウムです。なあ、自己紹介しやってんの。もしかして知らないの？全然知りません。どっちがよ、しか同時に喋るな。せめて字幕の色くらい変えなさいよ。どっちがどっちだって？ああもう。どうやら完全にお耳がお腐り遊ばされている上に情緒も不安定であらせられますね。ゆかり様、一度病院に行かれた方がいいですよ。揃いも揃って同じこと。それから精神科も。ああ、あれ、この世界に精神科なんてあったっけ？記憶にありませんが、四季様のところなら似たようなことやってると思いますよ。なるほど。
構成には心のケアも必要だからいけるかも。それ地獄に落ちろってこと？ねえ霊夢、お願い、助けてー。ゆかりから助けを求めてくるなんて珍しいこともあるもんだ。とりあえずお茶でも用意しましょう。引き続き囚われの身のマリサ。どうだマリサ、投獄された気分は？三色出るし本も借りられるし、割と快適だ。誰に借りたんだよ、返せ。出してくれるなら返すので。マリサ、今までに盗んだ本、27冊。つうかそれも私の本よね、耳を揃えて返しなさい。何、たった27冊？バカな。最初は話数より多かったのに、最近手加減が過ぎたか。せめてキルレイチは欲しいな。どうやら拷問を考えとかないといけないか。マリサさん、こんなところで何やってるんですか？無実の罪で投獄中。ついに窃盗の現行犯で捕まったんですか？窃盗じゃねえよ、本を借りただけなのにこの扱いなので。一体どう言葉にしたら伝わるんだよ。どうやら嘘偽りなく本気でそう思ってるようですね。これは孫女そこらのクズとは格が違うのかもしれません。いやー、結局クズだからね。マリサ遊ぼう。私投獄中。じゃあ私も中に入るから。ほら、本も持ってきたし。おお、待ってたので。お前か、普段マリサに本を持ってきてたやつは。ちぃー、今寝てるから静かにしろ。しょうがないな、ベッドまで連れてってやるか。私も手伝うぜ。お、すまんな。これでいいか？助かったぞマリサ。いいって、フランが起きたらよろしく言っといてくれよな。わかったわ。くそー、はめられたー。昨夜がポンコツなのはこいつのせいなのかもしれない。ゆかり様、前回一瞬だけでしたけど、この構図もうこれで5回目です。時間には限りがあるのですから、いい加減話を先に進めてもらわないと。ゆかり様は急用があるとかで、代わりに私が受けたまわります。ついにギブアップか。ちょっと、私がゆかりに頼られる会じゃないのか？いいですよ。ラン様でもレイム様でもどちらでもお相手いたしましょう。レイム。様。落ちましたね。頼るのやめて正解よねー。待って待って、お相手しなくていいから。何のための小休止だったの？ねえ、ゆうこ様も黙ってないではおまとめてくださいよ。お茶飲んでぶっ倒れたわ。昨夜お前ゆうこ様に何も。さあ、何も持ってないわ。昨夜様、お覚悟。用務に様付けされるのなんか変な感じ。私じゃないけど、そう言われると恥ずかしいからやめてくんない？なに、あんたが来ちゅったら私が代わりにメイド長やってやるから安心しな。ねえ、さあ食うやー、さあまあ。あんたに様付けされてもただただ腹立たしいだけだわ。私にもお茶もらえません。次のターゲット私なの？ねえ。ふん。まあいいでしょう。ここはこの私がいかにまとめ上げるかを見せるいい機会よね。大丈夫？その積極性は買いますが。無理すんなって。でも失敗は成功のもととも言いますし。これはまた次回に持ち越しだな。だね。っていうか、そもそも私います？お茶飲んだら帰っていいですか？私には決められません。気を取り直していくからね。頑張れー。負けるなー。お前には誰かがついているー。あなたもなかなか大変ねー。あれ？どこからともなくお年寄りの声が。あ、処刑の音が聞こえますね。あ、やんだ。言葉には気をつけることね。消えたんじゃなかったの？そんな無責任に途中で放り出したりしないわ。それにランが帰ってきちゃったし。いつの間に？うん、死んだ。生きとるわ。話だけは隙間から聞いてるから。大丈夫。フォローくらいしてあげるわ。いや、フォローはいいから出てきなさいよ。しばらく奴とは顔合わせたくない。昨夜が独り言言い始めたよ。昨夜様までおかしくなられるとは。何かそういう類のトラップでも仕掛けられているのでしょうか。いや、あいつは最初からおかしいから気にするな。見た目もほら。それもそうですね。安心しました。さすがにちょっとかわいそう。知らぬ間に私おかしい扱いじゃん。本当に大丈夫なんでしょうね。今のは私にはどうしようもないわ。何はともあれ昨夜様、お話を始めてください。その前に用務。はい。そう、それ二人とも反応されると紛らわしいから呼び方決めましょう。と言われてもどうする？この紙芝居ではミョンが一切使われてないので、片方それでいきますか？じゃあお前がミョンな。いや、私とある世界の幻想郷の第二話からいるのにここに来て解明されちゃうの？いやだよー。ならこれから私がミョンを名乗りますね。判例ですし。え、あれ、言ってませんでしたっけ？私数話前にチャオズ扱いされた判例ですよ。刀より安心感ないと豪語された判例ですよ。
ほら、ヨウム、これお前を切るために実体化したんじゃないの。とりあえず謝っとけ。あの、ごめんね。怒ってないですよ。いやでも、そんな扱いされたら。ねえ、っていうかまずお前ら上手に謝れ。怒ってないですよ。逆に怖いんだけど、本当に怒ってない？怒ってないですよ。やべえ、半身なのに本心が全くわかんねえ。終わるの？私ここで終わっちゃうの？